私はとてもお腹が減ったんだよ。で、結局最後はこうなるわけだ。指示通り、麦のしずりを包囲しました。と、美坂は報告します。別に何も嘘はついちゃいないぜ。最初に言ったはずだよな。俺に協力すりゃ、てめえより上位のレベル5を抹殺できるチャンスに恵まれるって。今度はこっちのお願いを聞いてもらう番だ。そんなわけで、実験機材になりやがれ。私のメルトダウナーは、電子を粒子と波形のどちらにも変えず、曖昧な形のまま高速で射出する能力。ミクロのレベルであらゆる物体をつなぎ止める電子を、量子論を無視して強引に操る能力だ。てめえの言う通り、ある意味では、麦のしずりは三坂美琴以上の怪物ってわけだよ。一次元の点をぶち壊すにゃ、おあつらえ向きだよな。出ろよ、化け物！こいつを能力だけのマリオネットにしちまえ！私に盾つくのかな？戦いたくなんて、ないけど。何かわかる？何か分かる？あんたは誰に歯向かってんだ？ほら、答えてよ！そんなもんで倒せると思ってたのかよ。こいつもこいつで災難だよな。しかしまあなんだ。木原あまただっけ？前から思っちゃいたんだけど、あんたみたいな三下はそのあたりがお似合いだよ。とはいえ、面白いことを教えてもらったな。
これがゼロ次元の極点。まあこれは後でゆっくり解析するとして。いやー、満たされすぎているのもつまらないな。学園都市のお偉方もすっかりビビって動かなくなったし。なんだよ、もう色褪せてんじゃんこの世界。それじゃあ一丁派手にぶち壊してみますか。